はい、どうも隊長です。 FIFA18 本田圭佑監督キャリアモードやっていきたいと思います。ということで次はですね FA カップ第5回戦、まあベスト16かな、5回戦ウェストハムユナイテッド、元本田の古巣でございます。こっちのね FIFA のねリアルじゃない方だよFIFA の本田圭佑キャリアモードやってんですけど、一旦パチューカで半シーズンやって残りの半シーズンウェストハムでやったんですよ。そのウェストハムユナイテッドと FA カップで対戦でございます。ということで FA カップのね、まあ、トーナメント見てみましょう。ベスト16クルーアレクサンドラ対ウェストハム、まあ、一応その他にも並んでんですけど、あもう左半分はやってんだね。トッテナムはレスターに勝ってますね。チェルシーもワトフォードに勝ってるし、うん、まだ右半分はやってないですね。でもあれだな、よく見るとアーセナルとかシティいないですね。エバートンとかそういったチームいないですね。負けたがいなくなったかで、アレクサンドラリーグ戦今1位69ポイントと、まあ2位と、まあ、結構差あるんで、リーグ戦に関しては時間外でゆっくりやってますね。うん、だってもうこんな差開いてもリーグ戦やったってね動画にしたってちょっとあんま意味ないなと思ったんで、どちらかというとカップ戦の方に重き置いてっていう感じです今は。まあカップ戦敗退したらリーグ戦やるんですけどね。動画に記者会見出席しますか、ウエストハム動揺させちゃいますか、自分の元いたチームに対して。ホンダがミスマッチなカップ戦での勝利を確信している。正直言って相手はリーグ戦に照準を合わせていると思う。これ前回のスウォンジーシティに対して言ってること同じじゃねえかよホンダ。テンプレかこの回答よし、というわけでウェストハムユナイテッド FA カップベスト16やっていきたいと思います。ゴールキーパーガーラット、左サイドバックからバカヨゴ、レインズ、ジョルダーノ、ベラスコ。ジョルダーノ能力値70いきましたね。でセンターミッドフィールダーにウォーカーとジョーンズ、左サイドハーフにエインリー、右サイドハーフに怪我から復帰したカーク、でトップ下にチャナティップ、ワントップにバウリーとやっていきたいと思います。ついにベスト16まで来たぞ FA カップ。ああ予定では2回戦あたりで敗退する予定だったんですけど、なんか勝っちゃったねなんか勝ち上がっちゃったね。おっちチャリート懐かしい、こんにちは。ちょっとお先に監督になっちゃいました。いやーいいですね、懐かしい。おランシーニ、こいつ要注意だな。ランシーニは結構ねウェストハムでプレイした頃ランシーニに結構助けてもらいましたからね。よしやっていきましょう。まあ、あっちからしたらこっちの監督の顔見て本田だって思わないだろうな。誰って話でしょ早いうちに点取ろうぜ、早いうちに。ジョーンズ、チャナティップ無理。あプラッテンハルトが移籍してきてんな、左サイドバックに。ジョーンズ、お空いてる、スペースは空いてる。いや、きつくなってきた。オッケー、カーク、来たー。怪我から復帰のカーク、先制点なんやかんやアレクサンドラさ、FA カップ大体先制点取ってるよねなんやかんや取ってる。オッケー。まあ、本来だったらねリーグ戦集中しておけばいいんですけど、私にはね FA カップ勝ち進まなきゃいけない理由があるわけ。金が欲しいよ、金が。もう賞金にしか目がねえからな。ぶっちゃけ言うとタイトル正直どうでもいいよね、金だよねランシーニから、やばい、おい、どこからでも打ってくんな。アレクサンドラとしての課題はただ一つ、パスミスを、変なパスミスをしないということ。チャナティップ、クルリンと向かってシュート、来た、よっしゃー、来たー、早いうちに2点目。チャナティップ、
これはでかいぞ。ここでクルリン成功したのはでかい。チャナティップ決めました。いいね。 OK、 もう2点取ったから落ち着いていこう。落ち着いて OK、 いいぞ。エインリー縦縦勝負。ちょっとクロスは厳しい。あ、ファー空いてる。カーク、いやー、惜しい。バウリーが空いてる。中、中、中。来た。うぃー。あー、もう前半で3点。あー、来ました。これ勝ちですわ。勝っちゃったー。おい、待って、俺今日、さすがにここまでうまくいくとは思わなかったんだけど。今まで運が重なって勝ち続けてんのかなと思ったんだけど、これはもはや実力ですよね。きたー。打たせねえよ。 OK、 めっちゃ縦空いてんじゃん。いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。おい、おい、頭。ああ、これはさすがに止められたけど、今のは完全1点もんよな。ああ、もうこれあれだね。ウエストハム、3点取られても戦意喪失してんな。パスミが大量発生してる。ああ、4点目狙いますわ、じゃあ。オッケー。試合スタッツはこんな感じです。え、完全に予想外ですね。アレクサンドラがめっちゃ攻めてます。5本シュート打って4本枠内で、ウェストハムに関しては2本しか打ててないと。もうこの時点で3対0、8割近くはもう勝ちが確定でしょう。しっかりとねサイドつなげられなかったら逆サイへチェンジと、つなげられないなら逆サイへチェンジ、この繰り返しよ。縦めっちゃ空いてた。下げて、あー落とせなかったな、綺麗に。パスコースを消す。うん、いいよ。抜けられたな、チチャリートに。下げて、あ、いいね、来た。よし、はいはい。あー、スピード追いつかね。おっと、あー、パス雑ですね。雑だな。これをものにしてく。立て、はいはい。あー、もったいない。ディフェンダージョルダーノ下げてサス・デイビス入れます。今育ててます、サス・デイビスは。19歳かのセンターバック、ウェールズ人なんですけど、まあ見ての通り能力値やばいですよね。まあ育ててるんで成長してくれるかな。でセンターミッドフィルダー、ジョーンズ下げてラウリー、ウォーカーを下げてウィンテル入れていきたいと思います。しっかりとカバーしていく、ウィンテル。なーに、よし、カットして、んー、ちょっと前に行き過ぎだな。あー、ダメだ、捉えた。ただ、ベラスコが間に合う。立って、もう一度縦入れられれば、あー、こうかで、バウリー、あー、お前怪我もんだろ、おい。いやー、バウリー怪我しないで、ほんと頼む。ベラスコ、チャナティップ、いや、どうする、どうする、どうする、考えろ。あー、よかった、バウリー怪我してなかった。やべえ、ウォーカーとジョーンズ下げたらちょっと攻撃パターン攻撃がちょっと
止まった。ああ決められた。ウォーカーとジョーンズ下げた途端にちょっとなんかリズム崩れたな。やっぱあの二人結構重要だってことを改めて知ることができた。あ、危ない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 。2点目はきついよ。マシュニー強烈なシュートだが試合終了。アレクサンドラ一部のウェストハムユナイテッド相手に劇的勝利、3対1。まあ、後半はちょっとウェストハムユナイテッドペースだったんですけど、まあ、前半のうちにも結果が出たようなもんだから、よかったよかった。さあということで FA カップのトーナメント表の結果はこんな感じです。まあ、ジョルダーノは順調に育ってるんで、同時にサス・デイビスを育てるという作戦。やっぱディフェンスを育てないとね。よー、賞金きた、20万4440ユーロ。いやー、いいね。さあというわけで今回の動画はここまでにしたいと思います。次回は FA カップのベスト8の戦い動画にしたいと思います。まあ、リーグ戦に関してはまだしばらくっていう感じですかね。FA カップの動画を中心にあげます。ということでご視聴ありがとうございました。バイバイ。